皆さんこんにちは。こんにちは。ついにサーフェス GO 2が発売になりました、はい、イエイ。素晴らしいですね。嬉しい。はい、はい、武田さん、思い起こせばですね、はい、2018年の8月に初代のサーフェス GO が発売されてから約2年ぶりのニューモデル登場。2年ぶりなんですね。嬉しいですね、はい、こちらがそのサーフェス GO 2の実機になります。こちら、はい、2人の手元には届いております。そうなんですよ。いいですね。かっこいい。はい、で今回はそんなサーフェス GO 2の実機もですね、お見せをしながら詳しく、その魅力についてご紹介していきたいと思います。はい、まずはインターフェースや外観の方から解説していこうと思います。はい、よろしくお願いします。はい、よいしょっと。まずはですね、皆さんこちら、はい、まず上の部分にですね、電源のボタンと音量上げる下げるがあります、はい、そしてこちら、この真ん中のところにですね、フロントカメラついてます。でサーフェス GO 2はもちろん Windows Hello を搭載。はい、フロントカメラは最近何かと大活躍ですよね。Windows Hello なんで、顔認証なんですよ、うん、顔認証登録なので、はい、もうログインもめちゃくちゃ早いですし、うん、とてもセキュリティ抜群です、うん、そうなんです。で今回ね、武田さん、新しいポイントとしましては、このフロントカメラの両サイドになんと高音質デュアルマイク搭載、はい、来ましたね。オンライン会議がね、さらに快適になりますよ。オンライン会議とかオンライン授業とかも増えてるので、うん、カメラと音声が綺麗なのは嬉しいですよね、はい、これって高見さん、ね、やっぱり、はい、自分が綺麗に映ってるっていうよりも相手にこういい映像だったり、うん、いい声が届くって、 そうですね、それがやっぱり大事だと思いますよね、はい、そうですね。やっぱりよりクリアに伝わることで説得力も増すと思うんですよね、はい、非常に大事なポイントだと思います。ありがとうございます。そして右側になります、こちらがイヤホンジャックでして、その下が USB のタイプ C になります。でこの USB タイプ C、 皆さんご存知だと思うんですけどね、優れものでして、モニターに出力する際は HDMI VGA に変換をして出力できるし、 4K の出力、おお、 4K 出力に対応したわけですね。素晴らしい。そうです。そして今画面に映ってますけども、 1080p のモニター2枚同時に出力をすることができます。すごいですね、このコンパクトなボディで、なかなかパワフルな出力、はい、することができるわけですね、はい、で一応このタイプ C からですね、モバイルバッテリーからの給電も可能になってるんですけども、その際は出力の高いモバイルバッテリーである必要がありますから、皆さんご注意ください、はい、でそもそも USB タイプ C ってやっぱり電、はい、データの転送速度は速いので、うん、やっぱり本当に重宝しますよね。その下がね、これサーフェスコネクトになってまして、ここから電源アダプターを挿して充電することができますと。はい、そして回転しましてね、このキックスタンドの裏側、うん、皆さん実はですね、これマイクロ SD カードを挿すことができます。ちょっとね、隠れポイントというかね、ここですね。そうなんですね。隠れてるんですよね。キックスタンド開ける、ね、はい、まあ、もし本体の容量が足りなくなっても安心ですね、はい、はい、そうです。画面向かってこの、左側にはですね、うん、何もついてないですけど、このようにですね、サーフェスペンをマグネットでパチッと、このいい音でね付けれるようになってますから、皆さんこのパチッてのが気持ちいいんですよね。ついたねーっていう、ね、ついたよ、ついたよ、気持ちいいですね音が鳴りますからね、はい、で活用してください、はい、と。そして本体のサイズなんですが、武田さん、実は今回本体自体のサイズっていうのはこれ変わってないんですよ。うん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 、そうなんですよね、うん、B5 の実はジャポニカ学習帳とそうなんですよね、同じ大きさなんですよ、同じ大きさ、小学生におなじみのジャポニカ学習帳と、はい、データ同じサイズなんですよね、これ。ちょっとね、比べてみたいと思うんですけども。はい、お願いします。このように、ジャポニカ学習帳と同じサイズ。実はね、本体のあれは変わってないんですけどもね、この周りの縁のベゼルがね、狭くなる。おお、なるほど。ベゼルって何ですか、高見さん。このね、画面のグイーンと周りにあります黒い縁の部分なんですが、これがね、結構狭くなってまして、うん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 、実はこれ表示できる画面の部分がですね、 10% 広くなって、 10% も広くなっちゃったんですね、はい、そうなんです。ベゼルが狭くなるだけで 10% コンパクトなのに広々使える新しいサーフェス GO、 すごいですね、はい、そうですね、これ画面で見ると、武田さん、そうですね、これが前のサーフェス GO になる、うんうんうん、こちらがサーフェス GO で、そしてこちらが色にのりんと、はい、
そう、うん、いいですね。いいですね。インチ数で言えば前のモデル Surface Go が10インチに対して Surface Go 2が 10.5 インチになるわけなんですが、はい、実際に皆さんがあの使うときにどのように違うのかというのをちょっといくつか比較したので、あのこちらをご覧ください、はい。例えばビジネスマンの方、武田さん、Excel 必ず使うと思います。Excel、はい、で比べるとこのようになります。お、見てみましょう。わかりますかね。これを見るとこれぐらい実は違うんですよね。はい、皆さんね、細かいこと言いますけども、ね、2行違う。このね、2行は大きい。わかる人にはわかると思います。そうですね。で、右側も1列増えてると、はい、いうことですね。で、他にも例えばちょっと小説でも読もうかしらとなるじゃないですか、うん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 、こちらご覧くださいね。こちらもこの Surface Go 2はの画面の解像度が 1920×1280 になってうんと綺麗になってますんでね、より細かく広く表示できるようになりました。はい、そもそもフォントが綺麗に見えてたプラス広くなったので小説も見やすいですよね、うん、そうなんですね。そしてあのウェブの画面も開いても明らかに広く表示されてるなというのがお分かりいただけるかなと思います、うん、なんか下の方もね見えていて見やすくなってきましたと、はいはいはい。そしてそんな Surface Go 2の重量なんですけど、わずか 544g、うん、ちなみに LT モデルがありまして、 LT モデルは 533g となっているんですが、いずれにせよキーボードを合わせて約 800g ということですね。まあバッグにねこうシュッと入れてもコンパクトで、はい、超軽量ということで、うん、これならまあ女性の方でも小さい子供でも、ね、はい、お子さんでもですね、小さいバッグに入れられてストレスなく運べちゃうということですね。はい、それでは Surface Go 2のですね基本的な性能を見ていきたいと思います。はい、3つのモデルご用意がございます。まず CPU は人間でいう頭脳の部分なんですけども、はい、Wi-Fi モデル上の2つであります、CPU Pentium Gold 4425Y という CPU を搭載します。うん、で僕の手元に届いた Surface Go はですね、はい、これあのメインメモリが 8GB、 本体の容量ストレージが 128GB のモデルなんですが、はい、武田さん、僕ねこれいろいろ試しましてね、動画や音楽再生しながら調べ物をしたりとか、うんうん、Excel ワードで作業する、まあ、マルチタスク的なこともやってみたんですけど、うんうんうん、これストレスなくすることができます。おー、すごいじゃないですか。そうです、マルチタスクも OK。 そして、はい、LT モデルは77と、はい、CPU インテルコア M プロセッサー、インテルコア M プロセッサーを搭載、素晴らしい。素晴らしい。この小さいボディで Core M プロセッサー積んでるとは本当にすごいですよね。はい、でそんな LT モデルはですね、はい、ナノシムと E シムが入ります。うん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 、でこれあの裏側に差し込んでおけばいつでもどこでもネットにつながってる状態なんで、うん、今まであの外での作業をタブレットやスマホでどうにかやってたんだみたいな方にはちょっと特におすすめしたい機種かなと思います。なるほど、今までよりも一歩進んだ使い方ができるということですね。うん、欲しい、はい、ですね。はい、でメモリに関しましてはこちらになります。 Wi-Fi モデルは 4GB と 8GB の容量あります。うんうん、そしてそれに伴いまして本体の容量ストレージなんですが、メモリ 4GB の方にはストレージ 64GB、うん、そしてメモリ 8GB の方にはストレージ容量 128GB となっているんですけど、うん、メモリ 4GB、64GB 容量の方にはね、僕あのお子様の初めてのパソコンでにおすすめかなと思うんですが、いかがですか？そうですね、うちにもあの2人子供いるんですけど、うん、やっぱり Surface Go 2はディスプレイにタッチ操作もできて、うん、ペンも対応してるので、キーボードがまだ打てないよって時にも、うん、あの直感的に使うことができるので非常におすすめなんですよね。うん、で今はプログラミングだったり自宅でもオンラインの学習に参加したりとか、まあ、様々なあの、はい、勉強のスタイルに対応できるので、やる気に合わせてモデルを選んでいただければなと思います。メモリ 8GB の方はですね、特にですね僕はあの2代目の PC とかにおすすめかなと思うんですが、どうですか？そうですね、私の周りでも Surface Go 2っていうのは 2代目として非常に人気でして、例えば車に例えると、はい、まあ、キャンプまで対応できる大きい、うん、あの車を持っているけども、やっぱり軽自動車を持ってると、うん、こうちょっとした買い物とかね、ちょっとした時に非常に小回り利いて便利っていう感じなんじゃないでしょうか。確かにですね、はい、ありがとうございます。さあそして武田さん、続いてあの僕が好きな部分なんですが、こちら背面カメラになります。背面カメラですね。この背面カメラは800万画素のオートフォーカスも対応してるんですけどね、これパソコンにしては十分な画素数なんですけど、うんうんうん、例えばこれ Surface Go で作業してます、こちら手元に書類があるじゃないですか、
そんな時にね、背面カメラでパシャッと撮ると正面から撮ってね、補正ができる。おー、すごい。これ紙の資料の整理っていうにもいいですし、はい、まあプリントの課題をね、はい、カメラで、まあ終わったらね、プリントの課題終わりましたってなったら、はい、今この画面みたいにカメラでパーって撮って、まあ、マルチケとかもしちゃって、そのまま提出っていうのも増えてるみたいなので、背面カメラがあるってポイントですよね、はい、で、平良さん、これ僕一番好きな、ね、やっぱこのサーフェスペンになります。これで、ね、筆圧4096段階、うん、傾きまで、傾き検知まで対応してるんですけども、これあのね、画面上に手をついてもペン先しか反応しないです、うん、僕はあの PDF によく書き込んだりするんですけど、武田さんどんな使い方したいとか。あ、そうですね、僕はあのお仕事のねアイデアとか初めに持っていくときに、やっぱり、はいはい、初めにアイデアを書き出すときって、はい、あのペンがやっぱり好きなんですよね。ペンでこうババーって書き出してるっていう、はい、あのそういうタイプの方多いとは思うんですけれども、うんうん、やっぱりそちらの紙の場合って言うと、はい、どこに行ったか分かんないみたいなことが起こっちゃうんですが、もう今だとワンノートに直接書き込んで、はい、会議の時にこう見せてみたいなことをやったりしてます。そして Surface Go 2にはオフィスホーム&ビジネス2019が標準で搭載されてましてね、Excel、Word、PowerPoint、Outlook が使えるんですが、ここで僕が一番気に入ってるあの機能を一つちょっと実演でお見せしたいと思います。こちらご覧ください。はい、武田さんね、お仕事などでこんな書類が手元に届いたらちょっと驚いちゃう。そうですね、英語ですね。そうです、外国語のレポート届いたとします。でもこれワードで開くと、校閲翻訳ドキュメントの翻訳をしたら、皆さんご覧ください、なんと60カ国語前後に対応してるんですけども、翻訳ボタンを押すだけで1,2,3ドン、この機能便利ですね。しかもレイアウトが崩れてないっていうのが、一切崩れない。オフィスがこれ使える、標準で搭載しているので、まあ、悩まずに安心ということですね。さあ、そして純正のタイプカバーキーボードなんですが、取り外し可能のこのタイプカバーキーボード、うん、素材はですね、僕たちが持っているこれ、お色も綺麗なアルカンタラ素材採用します、うんうんうん、全部で4色ございますからね、うん、どれもいい色かなと思うんですけど、いいですね、これのタイプカバーキーボードが本体とバッチンとくっつくわけですね。高田さん、こうくっついたり外れたりできるんですけれども、はい、外れたり、うちの子もこうやっても、はい、持つときにですね、こうやって本体持つんですが、はいはい、これね、ブラブラしても、ねはい、外れないんですよ、ね、非常に強いマグネットついてるので非常に安心ということですね。はいはい、はい、そういうことでございます。で、武田さん、僕がね特にいいなと思ってるのはこのタッチパッドになります、うん、これね、あのキーボードの大きさに対して大きなタッチパッドなんでね、あのこのタッチパッドですね、皆さん指でジェスチャーがたくさんできます。1本指、2本指、3本指、4本指、うんうんうん、横に動かすもできますんでね、マウスない時でも生産性いいなって僕思います。そして Windows Store アプリだけ、うん、最初はですね Surface Go 2はインストールできるモードになっててね、はい、セキュリティが非常にね高いわけです。そうなんですね、セキュリティが非常に高くて、はい、Windows Store だけでアプリケーションだけインストールができるので、うん、まあ、デスクトップアプリ、はい、どこかからインストールしちゃってマルウェアに感染しちゃったみたいなことがないので、うん、非常にセキュリティ高いですよね。はい、そうなんですね。で、ただですね、あの標準ではないウェブブラウザを使いたいとか、特定のデスクトップアプリを使用したい、インストールしたいということでしたら、この S モードというものを解除する必要になりまして、こちらになります。マイクロソフトのストアというところの検索バーで、うん、S スペースモードと入れていただきましたら出てまいりますので、こちらからあの順を追って解除の方をしていただければと思います、はい、それではですね、いろいろご紹介をしてきました Surface Go 2なんですが、情報をまとめたいと思います。ご覧ください。3つのモデルご用意があります、うん、Wi-Fi モデル、CPU は、Pentium Gold の 4425Y 搭載しますね、うんうん、メインメモリ4、容量64のものと、メインメモリ8、容量128、そしてインテル Core M プロセッサー搭載 LT モデルがございます。お値段は表示しております、こちらそれぞれとなっておりますので、ぜひご参考にしてください、はい、そして純正のアクセサリー、こちらです。それぞれあのカラーバリエーション豊富にですねご用意をしておりますので、はい、僕だったらですね、このアイスブルーにですね、あえて赤色のペンをつけたり、なるほどですね、素敵なんじゃないかなと思いますので、ご参考にしてください。確かにこうね、同じ色で揃えても、シックですし、はい、あえてねこう色を変えて差しペンだけ赤とか、そういう差し色に使ってもいいかもしれないですね、はい、ということで皆さんいかがでしたでしょうか、うん、いやー、 Surface Go 2の軽量さ、軽さと、うん、Surface ならではの使い方は魅力的ですね、はい、
こちらの動画をご覧の方もぜひサーフェス GO2 をチェックしてみてください。それではさようなら。